へれくれれば何でもやるし、できるよ。勉強も復習もした。あなたの命令に従います。降伏しなさい、そして服従しなさい。予定通り、準備はすでにできた。あの方の崇高な理想のために。引かなければ切るのみだ。準備ってもんがあるんだからさ。はじめ、俺は食えなくて。食べないよ。美味しそう。食えなくて。旅行運がついてば違うよ。今、剣を抜け。派手な久しぶりに人暴れしようがね。は食えなくて。全部投げ払うからね。お肉たっぷり入れるまで。やった、みんな大好物だ。俺は食えなくて。あんたら覚悟敗になりな。はじはやってみようよ。料理ちょっとだま。痛いから。いい、せかすんじゃないよ。準備全然しときなさ。旅行運がついてますよ。奇跡を負けないよ。これだけ食べてから行くね。久しぶりに人暴れしようかね。痛い、意志を力に。今日もいいことがあるって言われなさい。全部投げ払うからね。美味しそう。辛いからいい。これだけ食べてから行くね。辛いからいい。準備でもなるからさ。いいことがあるって言ってました。おっ、いけ。早く助けようよ。海のごちそうを食べるのは誰だ。もちろん私よ。久しぶりに人暴れしやってくれるのか。私教えて。私が守らないと。ねえ、私が勝ったでしょ。ご褒美、ごちそうをお願いね。僕は強いんだ。あいつ以上に戦ってみせるぞ。やがて抵抗しても無駄よ。懺悔の時間。後悔なんだ。邪魔者は排除します。増えるのなら自らを捧げます。ほらほら、ぼーっとしない。そろそろ帰りませんか。旅行運がついてますよ。メガモン勝利の目の前にね。メガモン様、力を加減することは私が許しません。私に委ねて、いい勢力をつけてください。さて、出番かな。私の特徴技、見てみて。怪我しても知らないよ。そう、喧嘩の前に。旅行がついてますよ。この辺でやめませんか。あら、私の番。私がついてるよ。今日もいいことがあるって言ってました。この世の者たちも、私たちに力を。みんなの前に早く。そろそろ帰りませんか。私もいない。さあ、先の角度です。旅行がついてますよ。
命が惜しければ引きなさい。警告はしたからね。君が一緒にいてくれたおかげだね。ありがとう。夏の闇。いや、勉強も復習もした。以上に戦ってみせるさ。行くわ。やがて触れる。あなたを導いた。行くわ。ほら、そっと目を閉じて。消えてください。一瞬も目を離せない。知恵にしよう。大切にしたまえ。与えられし縁にしを大切にしたまえ。